番長ゼロ焚き火演出で、弁当箱まさかの激アツ。結果は、来たか。シャレたミソに決まってんだろ。左ワンカラパンチ。行くわよ。ひよっこが歯食いしばれ。その手ついてこれるかい。青二歳が歯食いしばれ。さあ弁当箱から9ゲーム目で、ボーナス確定。弁当箱解除なので、青7確定。極み爆開きじゃ。左中右左中右左中右中砕け散れ。